仮面ライダーギーツの新展開、気が早い。おもちゃもう出るの？ドゥームズギーツがつい先日解禁された、あの姿だけが解禁された、ドゥームズギーツじゃん。の、バックル名はまだ出てなかったはずですが、デラックスドゥームズギーツレイズバックルだって、5720円で今日の16時から予約開始で、もうこれ何みたいな風に思ってる方もいらっしゃると思いますが、来年上映&おもちゃ付きで円盤が発売される V シネクストの仮面ライダーギーツに登場する謎のキャラクターね、神様になったエースが変身するっていうことだけは分かっておりますが、それが敵なのか味方なのか、まあ普通に考えればエースのことだから味方側のはずだけど、このビジュアルだけは先行で解禁されてて、金のコア ID とかのビジュアル解禁初じゃない？あとは黒金に怪しく輝くこのドゥームズレイズバックル。でもドゥームズって意味が破滅とか災難とか、ドゥームズデイっていう世界滅亡の日みたいな言葉もありますから、不吉な予感しかないんだが、そしてこのさ、まるで暴走フォームのような真っ赤に光る目、しっかりと瞳もあり、このメット造形もあって、ギーツ9のリカラーかなと思いきや、クロスギーツのリカラーなんだよね。上から下までまるっとクロスギーツだよね。なんだけど武器がレイジングソードのリカラーではなく QB9 のリカラーで、いろいろわかんない。一応神様エースが変身するみたいですけどね。本日このドゥームズギーツレイズバックルの情報解禁に合わせて、一部アイテムの再販情報も来てるらしく、ちょっとこれ後で見るわ。ジャマトバックル、モンスター、ライドルベース、デザイアドライバーのハイスペックベルト帯とか、みんなが超待ってたやつじゃん。ということで、ドゥームズギーツレイズバックル細かく見ましょう。黄金に輝く新たなる力で、完全に正義の味方なのか。でもギーツに関しては圧倒的に独自路線のスーツ造形をこの醸し出してる。やっぱギーツ9がねかっこいいんだよね。クロスギーツの色替え見た目だけど、目が真っ赤で銀と金と黒ブラックで、まあ、クラッシャー周りもツートンとか、この辺の柄の入り方なんかも改めてかっこいいよな。ドゥームズギーツに変身で、デラックスドゥームズギーツレイズバックル、あ、コア ID つくんだ、よかった。でもクロスギーツの時もそうだったけど、全く情報が出てないのに速攻売り切れたから、これもねすぐ買わないとね。今日の16時からでしょ。まずコア ID が付属、さらに仮面ライダードゥームズギーツに変身で、まあ一緒ですね、ドゥームズギーツ分離で、両サイドのスロットにバックルセット変身体験が発動、グリーンに発光、ボタンを押してベルトを回転、リボルブオンでジャッジメントブースト、ドゥームズギーツレディーファイトで、ギーツ9とほぼ変わんないんだろうけど、あとは闇音声っぽくなるのか、ボイスの雰囲気が変わるのかどうかってところ。黒金超かっこいいっすね。僕毎度最終アイテムにハマることが多いので、特にギーツ9レイズバックルもめっちゃ良かったし、あとね去年のギファードレックスのバイスタンプ、これめっちゃ好きで何回も言ってるけど、これのリカラーを出してほしいんだけど出ないんだよね。クロスセイバーとか最強フォーム系のアイテムのリカラーはマジで助かる。ビジュアルかっけえなー。でもさすがに QB9 のこのドゥームズカラーまでは出なさそうだけどな。レイジングソードのクロスギーツ版も出なかったしね。でレバー操作で必殺技ドゥームズギーツストライク、レバーを引いたりとか2回以上を引いたりとか、ジャッジメントブーストで再びレバーを引いてブーストギーツビクトリー、まあ一緒ですね。ドゥームズギーツビクトリー、まあ一緒ですね。完全にハンドルを持ってハンドル操作で必殺技、ハイパーブーストビクトリー、この辺は変わんないか。ブーストタイムとかハイパーブーストグランドビクトリー変わりませんね。なのでドゥームズ技術だからといって新たな遊び方ができるわけではないけど、こっちの金ピカバックルを見た後にこっちを見るとちょっと成形色がくすんでるかなとは思いますけど、よくあるデラックス玩具の金成形よりだいぶ渋めのカラーで、これはこれでかっこいいっすよね。ブラック部分もガンメタよりすごいな。なかなか手が込んでるな。で今日の16時からで、マジで全く何の仮面ライダーとしての情報はありませんからね。の中で予約しなきゃいけないっていう。で到着が3月で、映画に合わせてってことか。良いね。とりあえず僕はまた10尾遊びしたいんで、これ2つ買うわ。16時から。さっき再販しますよの予告があったページあるじゃん。来てるじゃん。モンスター、あ、ライドルベース。もうみんながずっと言ってるハイスペックベルト。4次発送なんだ。で、ジャマトバックル。ジャマトバックルもね、今もう1万円ぐらいするでしょ。この辺も全部、今日16時かい？あ、今日の16時だ。もうこれ速攻動画出さなきゃ。なのでまあ説明不要。
デラックスデザイアドライバー対応のハイスペックベルト OB、 レイズバックルホルダーは4時販売ということで、まあ、これに関してはもう散々各方面から大絶賛されておりますので、特にデザイアドライバーはね、神玩具ですからね、2月発送で、まあ、そんなに遅くないタイミングで到着するんじゃないかなと。てか池袋のなりきりワールドでの再販も考えたら、もう何回目の10回目ぐらいの販売なんじゃない、なんだけどまだ買えない人が多いっていう。でこれ5990円なんだ、もう安いね。もうハイスペックベルトも7000円ぐらいが基本になってきてるもんね。これすぐ買えるようにもうコメント欄にリンク貼っておくね全部で。ジャマトバックル、これが来年の3月発送で、まあミッチ人気とかもありつつ、これも欲しいっていう人多いっすよね。これも本日16時からでございます。いい感じに横塗装が入ってて、で他のバックルとはね、遊び方がそもそも違いますから、音も大きくて音質も良くて非常におすすめなアイテムでございます。さらにライドルベース、まあこれは人によっているいらないは分かれるところではありますが、デザイアドライバーの唯一の弱点は遊んでると、まあ、楽しいがように遊びすぎちゃうから、ここの反応がねどうしても悪くなるんですよ。接点直す薬液で直してもやっぱり 1,2 ヶ月すると反応が悪くなるので、で僕ライドルベース途中で買ったじゃん、あの1個買ったやつがねやっぱねずっと反応がいい。もう1個ライドルベースは買っておこうかなと。分かんないけど初期ものよりパーツのへたりが遅いような気がする。わかんないけどね、バックル部分しかつきませんから、コア ID も何もつきませんからね。僕が買うのはライドルベースぐらいかな。モンスターとか、そうてかもう あらゆるバックルが買えないから、もうネット各所でプレネ化してるから、まあ、この辺も助かる人多いですよね。モンスターリーズバックルも10日の16時でございます。この辺のアイテムは全部だいたい3月発送か。3月やばいね、どんだけプレ版アイテム到着すんだよみたいな状態になりますね。あとはこっちのねレイジバックルに関してはプレ版で予約するもよし、普通に Amazon とかで一般発売でちょい1000円2000円安く買えますので、そっちで買ってもよしという感じでございます。一応エースが変身するっていうことだけが分かってるドゥームズギーツレイズバックル、16時から予約開始になりますので、クロスギーツのこと考えたらすぐ売り切れると思いますので、早めにポチった方がいいと思います。では各リンクはすぐ飛べるようにコメント欄に貼っておきます。以上レオンチャンネルのポチりました動画でした。あ、僕も16時になったらポチります。